クーペでしょあれ。ハッチじゃないよね。ノッチ。ノッチだよね。ノッチって正規ないよね。あったっけ。わかんないけど。ちょっと西川さんの車もお邪魔してくる。あ、本当。ここ右に行ってすぐ左に入ります。多分ここは
カーナビには出ないかな。ちょっとカメラ持ってきちゃうかな。右って左。うんあ。出てるみたいなんですけど、表が緑で、裏が紫色の葉っぱなんです。そういう感じなんだ。あながちわかめ外れてるから。